お疲れちゃんです。ロアットです。今回はですね、こちらのホグネッキでございます。グラチャレマジの、まあマジめちゃくちゃ、まあおすすめですね。僕今これでグラチャレ順守2回できてるんですけど、ホグロケットですね、ホグミニペロケで、これと似たようなライトニングでゴブリンがアイスピーで、コウモリがガゴミのホグライもあるんですけど、僕そっちだとなんかあんまり勝てなかったんですけど、ロケットのですね、このゴブコウモリ型だと結構勝てたので、まあこっちの方が使いやすいのかなっていう、まあ僕が使いやすいだけかもしれないですけど、なんでこの方のですね、はい、ホグデッキは結構おすすめかなと思いますね。はい、とりあえずやっていきますね。ミニペックが、そう、今工場ババリアンが多い。おい、君しかいないよ。はい、これ美味しいですね。これがカウンターなんですけど、ああ、はい。今相手攻めたから、しかもライトニングのデッキにザップは入ってないから、もうこれ一気に片手作って、攻めますね。あ、じゃあペック、ライドラ強い、やばい。待って、ライドラが強かった。何も関係なしにライドラが強かった。やばい。プリンセス無能やん。どこ撃った？どこ撃った？そこは何もいないよと。まあね、こちら。はい。で、この、これは、これにアイゴルつけてあげると、大体これを防衛しないといけない。お、ライドラかも。ああ、なるほどね。で、そう、今、ロリババが流行ってるんですけど、これウッドですね。まあ、テンプレですね。ちょいと前にもあった。さあ。なるほどね。工場来たらロケットぶちかます。来ない。ミニペで逆サイツル。オッケー。で、コウモリ出す。で、これで逆サイにホグ飛ばす。で、これゴブリンも出す。オッケー。これミニペも刺さって、工場も止めれて、ホグも刺さって、もうトリプル。トリプル。三、もうね、はい。三席。ん？なんでもないです。やばい。この相手の吹き矢の位置がエロい。エロい。いでー、これを許容して。これ、あー、読まれてる。早い。これ多分、なんか来るんじゃね？来た。これロケットボーイ。ライドラが厄介。で、これギャング来るから読みうっと。あ、これ逆サイだったわ。まあいいや。当たったー。やばい。あー、ユーテライトニングで落ちるから、これ逆サイのアイゴレで釣って、あ、でも読みうっとしたから相手が吹き矢で攻めてきた。あー、ユーナめっちゃ走る。オッケー、勝った。これでもライトニングってくる、この逆サイのユーナ無視。これ無視して、一個相手折れないから、せめてこっちですね。よいしょ。さあさあさあ、まあいいやー。意外と大変かな。でも、このゴブリンとコウモリのプリンだから、相手が、今ウッドザップってほぼないんですよね。まあ、ジャイぐらいか。でもジャイに対してミニペあるんで、アイゴレミニペで、しかしそのジャイをミニペで殴るんですけど、公園のプリンスとか、メガゴとか、にミニペックが処理されないようにアイゴレでしっかり蓋をしてあげるとですね、アイゴレでしっかりミニペは延命してジャイを溶かしてあげれば、はい、やばい、溶かしてあげれば、まあジャイの3スピにもゴブリンもコウモリもプリンちゃんもやられちゃっても、まあなんとかなるかなとは思いますね。で、まあ僕が唯一このデッキ使ってて苦手なのがあれですね、あれゴレ、今流行りのゴレですね。マジであのゴレが意外としんどい。戦ってて勝率が良くないですね。よし、これは刺さりましたね。はい、で、この縦線は、相手メガゴも出したんで、このプリンで両方上ですね。はい。で、今のが結構大事なことかもしれないですけど、相手が今メガゴを出してなかったら、まあ相手の、その縦線だけの防衛なんで、別にウッドでよかったんですけど、今の相手がメガゴンも出してたんで、
まあ、2体を 2方向を処理できるプリンセスにしましたね。でこういうのにアイゴレをつけてあげるだけで相手は苦しくて縦線が回ってないよね。そうだから、でこれは今の間に処理してあげて、あー美味しい。これではヤリゴブリンがタワー殴り始めてからゴブリンで、これゴブリン出してあげて、相手縦線かなと思うんですけどね。あー打ってよかった普通に。まあでも OK で、このゴブリンが惜しい。はい、まあジャイとゴブジャイはミニペッカで守って、ラバルはロケットなんですけど、ラバディガは鬼しんどいかもしれないですね。基本的にまあ何ですかね、守って、これ延命したい。こういうプリンを延命できればでかいんですよね。でこれはホグゴブリンでロリババ、ああ縦線読みですね。しかも見てこの左のプリン優秀すぎ。でこういうのをちまちま延命していくと相手は辛いんですよね。でこれはプリンの範囲攻撃でゴーストを一緒に処理してあげて縦線、ああこれ左のプリン延命したかったな。まだそう、もうプリンセスを延命できそうな時は絶対延命ですね。こういうのも、こういうプリンを延命するかしないかだけでもマジで変わってくるんですよね。そしたらこのプリンを逆サイ、このしっかり逆サイに出してあげるの大事ですね。で変に延命しすぎるとやられちゃうんで、まあ、防衛できそうにない時は防衛しないですね。で縦線だからやばい、左が痛い。あーでもこれはもうロケットで終わりですね。そうロケットは意外と使う場面がないみたいなところはありますね。おじいじ。ロケットはそうゴレに対してなんですけど、まあビビドラランバーとか、まあ、ユニット重なったらロケット防衛でいいとは思いますね。はい、よろしく。さあよろしくと。で結構なんだろうな、これはプリンで、プリンで、プリンで美味しい。あー早いな。基本的に僕飛ばすタイミングはまあ別に適当って適当なんですけど、まあこれコスト溜まったら飛ばすよみたいな感じですし、けどまあ意外と大事なのが相手がちょうどスペルを使ったタイミングとかですかね。その 2.6 使いのあのホグのもう神様のめちゃくちゃ上手い人がいるんですよね。ジャック君っていう、ジャック君、その人が、まあ、スペルを使われたタイミングで、なんか同じタイミングでホグを飛ばすみたいなことを言ってて、多分そんな感じのこと言ってたんですよね。だから相手が攻めてきたと同時に今こっちも攻めるみたいな感じですね。簡単に言うと、まあ、そんなことはできないんですけど、やばい。これ今ロイホグって珍しくないですか？びっくりしてるんだけど、結構今ロイホグはマジで見ないですよね。懐かしいですね。カホグラってもまだ使い続ける、しかもマジアちゃんも使い続ける。ただやりますねこの方で。今ホグ飛ばしたらバボコダで抑えられるんですよね。ただしかもトルネードもあったわこの人。いやー嫌いになりそう。もう嫌いだけど、これミニペッカ裂きたくないな。ゴーストに取っときたいけど、いや。でババコアにロケット打たないですね。もしかしてなんか30式来たりみたいな、知らないけど。アイスイーズマンジャチャロイホグ、ああババコア取るね。ファイブを、やべ全然数えてない、忙しい。吹き矢あと1個あるくない？いやー、バボコはなかなか邪魔やな。あーうまっ、そんな技知ってるの？俺も知らんかったけど。まあロイフが固めてきたらロケットボーイですかね。
結局これが楽。OK。てな感じで、この小屋が壊れる瞬間ぐらいにホグコムリを飛ばして、これねなぁ、どう攻めたらいいんだ？小屋のせいでホグ止まんないんですよね、これ。マジで。教えてほしいんですけど。あ、わかった。ロケット削りだ。さては、気づいた。あえてここまで立ってるから、三十石はまずないから。でもロケット削りしてもいいんですけど、その瞬間の防衛ができるかどうかってやつですね。痛い。痛い。痛い。やば。さあ待って、ババ小屋がもうそろ崩れる。でも。ババ小屋が溶ける瞬間に、ホグ飛ばしたい。いや、これ、アイゴレミリペ、ホグ、コウモリ、全部。やっちゃうよ！全部やっちゃうよ！あー、トルネードが来ちゃう。やめてくれ。あー。さては、やばいな、これ。でも、相手はプリンセスがしんどそうだから。足前の交わっちゃずるいな。これ逆サイの方、やばい。これやばい。マジアチャがやだ。うわぁ。やばい、シャシャった。このプリンは延命しないとやばい。だから延命する、死ぬ気で。いけ、いけ、ミリペ、オッケー。あー、なんで？あー、やるんかい。さた、チャンス。相手、打っとかない。これこそない。オッケー、来た。やばい、左、右、左。なにこれ。何これ、あと508や。ロケット削りしたいな。やっちゃうか。やっちゃうよ。これ右側ミリペ出して、あー出たー、そういうやつ。負けねえよこれ。始めマジで絶対やってくるから。はい、こんのかい、せんのかいみたいなね。でも相手これ絶対しんどいでしょ。なんかこのミリペが刺さって勝つみたいな奇跡ないかな。いやーこれさ、ホグ来たらどうやって完封するんよ俺。やばい、無言になる。はい、引き分け。持っていきますよ。いや無理か、さすがに無理か。いやまだ参る、まだ参る。相手はもう絶対勝ったと思ってるこれ。俺も負けたと思ってるけど。そんなって思うやん。あー、それだけは勘弁。あー負けちゃった、負けちゃった。くそー。いや、まあしゃあないですねこれは。マジでしゃあない。ロリババあったんだこのね。しょうがない、はい、勝てないものは勝てない。そう、ババコヤが強い。もう僕もそれ言った、その今日の動画で言いました。ババコヤが強い、本当にそれだけです。マジで今日はもう1本目の動画もね上げてるんで、ぜひぜひそちらも見てください。ってな感じで本日は以上になります。こちらマジでグラチャレ結構流行りのペッカとかにはね、慣れればもう楽に勝てるんで、よければね使ってみてください。ってなわけで終わりにしたいと思います。ではバイバイ。